ハワイアノスと、トレイルミックスと、トレイルミックスもね、全然ハワイすぎないんですよ。なので、だいぶ希釈されてる感じなんで薄めのハワイ薄めで初めてのお願いします。そうですね。よろしくお願いします。では、温くしたいと思います。広くこんな感じからお願いします。